2016アンダー65キロ世界最強決定トーナメント決勝戦を行います。あくまでゲオウィラサクレッチ選手の入場です。新生 K1 史上最速でのチケットソールドアウト満員札止めのここは国立代々木競技場第2体育館です。 K1 ワールドグランプリ2016アンダー65キロ世界最強決定トーナメント、いよいよファイナル。決勝戦、やはりこの男がやってきた。1回戦ヒロヤ戦すごすぎて会場が凍りつきました。36秒2度のダウンを奪っての勝利。準決勝日本最後の砦野入正明戦、サウスポーにスイッチする野入に対して手を焼いたかに見えました。しかし難なく下し決勝にやってきています。2014年11月3日この65キロ初代王座決定トーナメントで幕を開けた新生 K1。 この黄金の階級には絶対的な王者が今夜誕生しようとしています。これまで2人の日本人を食らって今夜3試合目です。新生 K1 65kg 世界最強決定トーナメント、ゲオのゲオによるゲオのためのトーナメントなのか。赤コーナーよりイリアス・プライド選手の入場です。決勝戦は外国人同士の対決となりました。リングで待つは王者ゲーオ・イラサクレック。今夜勝てばゲーオのベルトに挑む権利を得ます。イリアス・プライド期待は熱唱。1回戦アメリカのクリス・マセーリを暴風雨のような攻撃でノックアウト。準決勝日本代表山崎との延長にもつれる激闘を制し決勝にやってきています。そしてこの2人2ヶ月前この場所で対戦しています。グライドは右ミドルバックスピンでペースを握ろうとします。一方のゲーオは左ロー左ストレートを中心に攻撃を組み立て3ラウンドグライドは前へ出続けます。そしてゲーオはさばき続けました。結果判定でゲーオがグライドを下しています。あの戦いを振り返り、やつはグリンチばかりだった、俺が勝っていた試合だ、決勝で思い知らせてやる、昨日予言のように話したのがイリアス・プライド。さあリベンジとともに世界最強へ。本日のメインイベント K1 ワールドグランプリ2016アンダー65キロ世界最強決定トーナメント決勝戦を行います。アドバー169センチ 64.8kg 対ウィラサクレックフェアテックスチーム、ゲオウィラサクレック。トーナメントをも制し絶対王者の称号を得るか、ゲオウィラサクレック。赤コーナー
178cm、65kg、モロッコファイティングタレントス、イリアス・プライド。これが160戦目21歳のイリアス・ブライド、決勝までやってきています。その期待は列勝が K1 ワールドグランプリ2016アンダー65キロ世界最強決定トーナメント、決勝戦は外国人同士、日本人はいません。向かって右、現王者ゲイオ・ウィラサクレック、対するがイリアス・ブライドです。このトーナメントの優勝者が王者ゲイオへ挑むことになります。つまりイリアス・ブライドが勝てばタイトルマッチということになります。さあ、放送席には私のお隣からマサトさん、そして関根勤さん、中村匠さんをお迎えしています。お三方よろしくお願いします。よろしくお願いします。さあ関根さん、はい、いよいよ決勝戦、この2人ですね。そうですね、ゲオの2連覇なるかっていうところなんですけどもね、はい、まあ、イリアス・ブライドも調子いいですからね。そうですね。この決勝戦に関しては1ラウンド3度ダウンすると KO 負けとなります。マサトさん、どんな風に見るんでしょう。いやー、どうなるかちょっと予想がつかないです。ですね、でも、うわ、いきなり来た KO。 来ましたね。これよくタイ人の威嚇なんですよね。一発目から、最初から来るのが、中村さん、はい、この2人は2ヶ月前戦ってますね。そうですね、まあ、でも2ヶ月前の試合の時には結構あのイリアス選手のまあ、プレッシャーと圧力で、まあ、ゲオ選手、まあ、内容的には苦戦したと思うんですよ ね、 そうでしたね、はい、なので、まあ、トーナメントっていう状況はありますけど、うんうん、競った試合にはどうですかね、ここまでの、まあ、勝ち上がりの状況にもあると思うんですけど。そうですね、はい、このローキック蹴らさない方がいいんですよね。関根さん、これイリアス・ブライドに出させる前にもうゲオの方が最初に攻撃ですね。イリアス・ブライド今までずっと前に出れたのに。そうでした。ゲオだと出れないんですね。すごいな。ここなんですね。うわー、マタロー、ちょっと嫌って体は小さいんですけどね、ゲオは。そうですよね、一緒に向かい合ってると大きく見えるんじゃないですかね。アウトローですね、今日。そうですね、バックスピン回ります。これなんか作戦を考えてるんですかね。インローを蹴るときもあるし、今日はこの試合はアウトローだし。そうですね。あ、蹴りのフェイントから今度顔面膝、あの膝で前の対戦の時には苦しめ、あのイリアス削ったんですよね、ゲイオが、うん、左ミドル。いや、あのイリアス・ブライドの圧倒的な飲み込むような戦いが見られません。ここまで膝、あ、効いた、ねじ込みましたね、左の膝。今ボディでした、顔でした。いや、顔じゃないですか。顔ですか。アッパーも出します。お、右フック。まあ、イリアス・ブライド、その圧力の強さに加えてテクニックも合わせ持ちます。しかし相手がゲイオ、左フック空を切る。まあ、テクニックで言ったらやっぱりゲイオなんじゃないですか。やりますは、このフィジカルな部分で戦いたいでしょうね。まあ、やっぱり体の大きさでいうとやっぱりイリアスの方が二回りくらい大きいように見えますから ね、 こう並ぶとやっぱり全然イリアスの方が、はい、ガード固めながら左は届かないか。ここまで前蹴り出していましたが、ちょっとこのところは少なくなっています。それを見て前に出るか、イリアス・ブライド21歳、左ねじ込んだ、左ハイキック、ガードはしています。やっぱあれですね、こうゲオ選手、こう右手のジャブとかこう右手で触ってこう次の攻撃探ってるみたいな感じですよね。膝、いや、蹴りにつながった。マサさん、このイリアスが出れないっていうのは、はい、やっぱりゲオのなんか雰囲気なんですか。膝、飛び膝、圧力があるのか、それかサウスポーあっていうことが、これ1回戦2回戦とオーソドックスですかね。あ、そうか、そうですね、先ほどで、ね、はい、でやっぱサウスポーだからちょっと違うんですよね。あとはそれか、まあ、前回やってる時にのイメージがあって出にくいっていう。さあ、これがリプレイのシーンになります。中村さん、どう映ったでしょう。まあ、やっぱりゲイオ選手が、でもブロックはしてるんですけどね。でもちょっと効いたような感じしますね。うわ杉江さん、こうトーナメントになると特にゲイオのこう厳しさが前面に出ますよね。許さないぞっていう感じですもんね。
ちょっとこう付け入れ隙ないというか、正人はやっぱり先制するんですね、先に取るんですね。そうですね、やっぱり先手先手でプレッシャー与えながら、イリアスのペースにさせませんもんね。ですね。センター、逆に言うとそのペース取らせると怖いっていうことを思ってるんでしょうね。やっぱり知ってんでしょうね、うん、前出たらすごいですからね、イリアス。そうですね。さあ前に出られるか、はい、イリアスブライド決勝戦です。第2ラウンドに入ります。赤いグローブはイリアスブライド、モンゴル国籍、左の膝を出したタイのゲイオ。あのもつれた時の膝うまいですよね。うわー、左ハイ、なかなかこう飲み込むようなあの圧力がなかなかブライド見られません。リードのジャブ、またローキック。でもあの左のジャブが出るってことは、うん、そんなにサウスポー苦手じゃないですね。あ、そうなんですか、あれが出てるんだ。押し返して蹴りか、ボディストレート、膝、効いた、効いた。イリアスブライド腰を落とす。さすがに効いたって感じでしたね。効いたのと、あとちょっと精神がおられたかっていう気がします、ね、ですかね、気持ちが。さあ、まばたき厳禁、左のストレート、パンチでも倒せる、膝でも倒せる、それが絶対王者ゲンオウ・ミラサクレック。右のフック押し返して、おすごい、おかしい、膝。ここでボディに執着しないところがやっぱりさすがなんですよね。うまいな、今散らしながらボディで、うん、結構みんなこう聞くとボディばっかりいくじゃないですか、これだけチャンスと思ってももういろいろこう散らしながら、というより勝つためのも全て備えている、ね、やっぱり。でもイリアスの根性ですね、出てきます。あ、でも怖がっちゃうね、ボディを。なんかやっぱりお腹が効いてるんで、ちょっと体に力が組み合った左フックないような感じがします、ね、少しずつ回復したかと思った。今度ストレートからまたボディへ膝ねじ込んでいきます。決勝戦は1ラウンド3ノックダウン制です。アッパー空を切った、ボディへストレート、膝狙ってる、右の膝だ。今度は2度目のダウンです。もう後がなくなったイリアスブライド、強すぎるな。立てない、立った、お立ちました、大したもんだ、立ちました。イリアス頑張れ、イリアスブライド、まだ可能性はある。40秒狙ってるぞ、狙ってる、虎視眈々と恐るべし、膝で沈んだ、ゲイオー連覇、絶対王者襲名、ここのチャンピオンが今この瞬間誕生しました。 K1 アンダー65キロ世界最強はゲイオー・ミラサクレック、もう誰もかなわない。いやー、すごい、皆さん押し切ってます。いや、これ考えるとノイリは強いですね。そうですね、そうですね、ゲイオンに KO されなかったんだから。確かに、でも関根さん、はい、そういう話をするしかないぐらい強いですよね。いや、強いわ。イリアスも結構限界まで頑張ったと思うんですけども、心が最後折られましたよね。でしたね。やっぱりあのね、タイ人の膝は食い込んできますよね。あれ角度がいいんですかね。角度が、まあでもゲオの一発一発って本当重いって言いますもんね。関根さん、はい、2ヶ月前の戦いしてるから、イリアスブライドは俺はいけると思って挑んでたでしょうね。最初そうですよね。まあ完全に調整してきましたね。ちょっとこの言葉はふさわしいかどうか分かりませんけど、本気になったゲイオはやっぱりすごいですね。強いですね。まあ早くも連覇してしまいましたね。そうですよ、だから優勝した、これで優勝すれば王者ゲイオに挑めるはずだったのが、ね、そうですね、そういうことなんです。あ、じゃあイリアスと、ノイリで決定戦やってもらって、勝った方が挑戦するっていうことも、どうですか。可能性としてはまあそうですよね。で、果たしてこのゲイオに勝てるのか、勝てる者がいるのか、中村さんどうでしょう。はい、本当にもう
タイトルも持ってて防衛戦も勝ってトーナメント優勝ですからね、もう本当にもう文句なしの最強だと思いますよね。誰も何もケチつけられない勝ち方も見事ですよね。パンチであり膝であり、まあ、メタイのファイターですから、 K-1 ファイターとしてまず強いですよね、本当にこの KO という選手は、はい、本当あの準決勝 の、 試合でサウスポーにスイッチしたりしたじゃないですか、はいはい、そうですね、あそこの準の能力ですわ、すごいなと思いましたね。マサさんがこれちょっと苦手かもねって言った次のラウンドもう対応して、ね、対応してましたね。これはすごいですね。さすがメタイで何百戦ですか、150戦ぐらいですか。ですね、ゲーは174戦これで174戦139勝です。74戦もやってるのはもうなんかラウンドで大丈夫、子供の頃からやってるともやっぱ違うんですかね。あ、そうですよ、ね、しかもタイの強豪の強豪の中の勝ち残りでしょ。そうですね、でだから対象で言えば内村航平君みたいなもんなんですよね。天才なんですよ。あとでもイリアスブライトも強かったと思いますね。強かったですね、うん、これお笑いで言ったら誰でしょう。誰ですか。いきますか。ゲオ、はい、ゲオさんまさんかな。衰え知らず、うん、絶対王者ですね、いや本当ちょっとこう孤高の存在となったゲオウィラサクレック。いやー、まあなんかちょっと飛び抜けてますね。でしたね。まあ、関根さん改めてですけど1回戦からあの広谷戦、はい、準決勝がノイリーとの戦いで決勝がイリアスブライド、はい、改めて振り返るとどうですかね。やっぱ強いですよね。全てに対応できますもんね。でもノイリー選手は3ラウンドやったんで。そうですね、なんかね、殊勲賞みたいなのあげたいですよね。こう一番食い下がって、はい、ペース一旦は掴んだようにも見えました、だからなんか自分に何が足りないかっていうのは分かったんじゃないですかね、ノイリ選手ね。あと正人さんのお話でこう、あ、山崎選手ですかね、ローのカットとかっていろいろこう課題もちょっと出てきた、うん、ね、選手はいますよね。やっぱり本当に繊細に繊細にやっていかないと、やっぱり どこかでやっぱりダメージが蓄積するし、うん、と思うんですよ ね、 そうですね。なるべく攻撃はもらわないことですよね、うん、あとやっぱり山崎選手ワンマッチやってほしいですよね。そうですね、ゲオとね、見たかったのに。そうですね、まあ、その山崎は準決勝でイリアスブライドに敗れました。もう本当僅差でしたからね、挑戦でしたから、そうですね、そういった意味ではまだこう対戦、まあ、一度負けてまた上り調子の選手たちもいるので、はい、まあ、イリアスもあれでしょうね、山崎選手との激闘でかなりやっぱりちょっとスタミナ失ったんじゃないですか。確かに、そうですよね、4ラウンドやったんですよね、そうですね、延長まで行きましたから、でも、まあ、ダメージありますね、山崎選手のパンチをやっぱり食らってましたからね。そうですね、中村さん、改めて今回のトーナメントどうだったんでしょう。はい、そうですね、なんかちょっと考えすぎかもしれないですけど、ムエタイのベースのゲイオとこうオランダスタイルのモロッコのイリアスがこう決勝まで行って、はい、やっぱなんかこの2つの国ってやっぱ強いんだなって改めて思ったのと、やっぱ日本人選手が、ね、やっぱそこにまだ食い込んでいくの難しいのかなとか、ちょっといろんなこと考えましたね。そうですね、そう、中村さん振り返ると70キロの、ね、はい、トーナメントも決勝は、ね、グレゴリアンと PKO で、ね、はい、外国人同士で、これ一つ下の今現在だと下の階級のここが外国人決勝になったと、はい、まあ、本当にこう正人さんも山崎選手の時に言われたみたいに、いろいろまだまだ強くなっていく、課題とか必要なものってあると思うんで、それをねまたこう全員で底上げして、こういうトーナメントで、ね、まあ、世界に挑んでほしいなと思いますね。そうですね、あとあれですよね、小澤選手、はい、タケルとやった小澤選手、はい、今回やっぱり悔しい思いをしていると思うんで、そうですね、強くなるんじゃないですか、うん、負けてちょっと楽しみですよね、小澤選手がこれからどうなるか、やっぱりライバルがいるとやっぱり盛り上がっていきますからね、うん、そうですね、だからああやってこう煽って煽って、自分でもお互いにモチベーションを上げて日本人同士で、実力つけていくっていうのも必要ですよね。そうですね、それがまたもっと K-1 が K-1 人気のつながるんだろうなと思って、外国人の強豪とやるためにも、ね、日本人同士でしのぎ削るのも必要ですよね。
あとゲオのライバルも欲しいですね。今のところ見えないですね。ちょっと見えないですね。ちょっともう一人で一人旅状態になってますよね。それでは K-1 ワールドグランプリ2016アンダー65キロ世界最強決定トーナメントを見事制しましたゲオ・ミラサクレック選手よりコメントを頂戴いたします。お願いいたします。 P トニー・ルーズベルナイハ、皆さんこんばんは。ตอนนี้ก็รู้สึกดีใจมากครับที่ทำหน้าที่บนสังเวียนได้แชมป์ K1 ทัวร์นาเมนต์ครั้งที่2รุ่น65กิโลและที่ขาดไม่ได้ผมต้องขอขอบคุณแฟนมวยทุกๆคนครับยังไงก็ผมจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดแล้วก็มาร่วมช่วยเชียร์ช่วยให้กำลังใจด้วยนะครับขอบครับอาริกาโตโกไซมัส今日のトーナメントで成し遂げたこと、これを誇りに思って、さらにとても嬉しく思っております。またここまで来れたのもファンの皆様のおかげだと思っております。これからも皆さんに期待に沿うような試合をしていこうと思います。今日はありがとうございました。見事優勝いたしました。ゲオ・ミラサクレック選手に今一度盛大な拍手をお送りください。最強王者がトーナメントでもその強さを見せつけました。中村さん、少し日本語も滑らかになってきてますね、はい、上手ですね。まあ本当にこう K1 チャンピオンになってからね、こう特にやっぱ K1 のために戦うってことをすごくこう口にするのがゲオ選手なんで、やっぱなんかそういうね、この日本の K1 盛り上げていくっていうなんか覚悟じゃないですけど、はい、そういった気持ちというのがどんどんあの強くなっていってるんじゃないですかね、うん。まあ、そして関根さん、また階級も、ね、はい、こう増えるという話もありますね。そうなんですよね。やっぱり最初に世の中にこうアピールするには4階級の方が5キロずつで分かりやすいんですよね、はい、でそれがもう成し遂げたんで、はい、あとは 2.5 キロにこう半分ずつにしてね、うん、無理のない階級で選手に戦ってほしかったんで、はい、で選手が熱くなったんでね、これでヘビー級って8階級になりますんで ね、 そうですね、チャンピオンカーニバルとかもすごく面白くなると思うんですよ。いいですね。マサトさん、そういう意味ではこう夢のカード、はい、今までは戦えなかったけど可能性出てきますね。そうですね、いろんなカードが増えてくるし、うん、そうですね、まあ、ゲオとゲオがもうちょっと63キロで、そうですよね、60キロ誰でしょうか。まあ、それこそ60キロのチャンピオンのあの広高選手はじめですよね。高野選手とかやったら面白いんじゃないですか。それありえますよね。体重合わせられますよね。そうですよね。タイガもありますからね。タイガ、タイ、あ、面白いですね。タイガと面白いですね。関根さん、いいですね。例えばお酒飲みながらこういう話がどんどん盛り上がっていくわけですよ、これから。まあ、やっぱ階級がこう小刻みになって増えるとこう何階級制覇とかってそういう、ね、チャレンジもできるじゃないですか。そうなんですよ。なるほど。タケルもそうですよね。55は結構きついですね。もうきついんで 57.5 に行くと思うんですよ。だから小沢も多分58のチャンピオンですから 57.5 だと思うんですよ。関根さん、前回の大会は60キロはタイガ選手がね、そうです、あの一つ上げて大成功しましたから。そうなんです。ああいうことがあるんですね。そうなんですよね。次の試合はキャッチウェイトもいいんじゃないですか。ゲームのキャッチウェイト、はい、誰でいいですかね。一つ上、一つ上とか、一つ上でもいいし、下でもいいし、下だったらやっぱだからタイガ選手とやってほしいですよね。キャッチウェイトで 62.5 とか。62.5 ね、ね、ありますね。面白いんじゃないですか。60、そうそう、3でもいいしね。そうですね。まあ、なんかどんどん上げててどこまでって勝つかも見たいですけどね。あのグレゴリアンってやってほしいですけどね、はい、グレゴリアンは体がちょっと違うんじゃないですか。でもトパッキョとかみたいにね、何階級制があって、まあ、夢としては確かに膨らみますね。でも今画面捉えてますけど、タケル選手、マサトさん、はい、これ会場のやっぱりちょっとこう反応がすごいですね。そうですね、本当にスターが出てきましたね、ですね、やっぱり今回やっぱりね、タケルとやっぱりライバルというか、まあ、この小澤選手が、ね、ね、盛り上げたっていうのがやっぱりそういうライバル関係の選手がいると本当に相乗効果で盛り上がっていくんで、ね、いいですよね。いいですよね、本当にね、やってる選手からすると嫌なんですけど、そうですね、でもやっぱり絶対必要なんですよね、はい、で見る側がね、やっぱり
のめり込めるんですよね、うん、そうやって絶戦とかこうちょっと揉めたりしてくれるとね、確かにね、注目するんです、まあ、そんな選手たちの今日の声なんかもこう、掲載しています。 K1 公式モバイルサイト K1 クラッシュモバイルでも、まあ、試合速報であったり試合後の選手のまさに今のインタビューも、はい、中村さん聞きますからね。そうですね、あの試合後の、ね、特に、ね、試合直後のインタビューというのはあの K1 クラッシュモバイルでしか今まだ見れないので、はい、ぜひそれ見てね、今日の試合に余韻に浸ってもらえればより楽しんでもらえるかなと思いますね。そして K1 は止まりません。次回大会です。アンダー60キロ世界最強決定トーナメント、関根さん、9月19日楽しみですね。もう2人の出場は決定してるんですね、はい、広高選手とタイガ選手。いやいや、 K1 はこれからも戦い続けます、進み続けます、走り続けます。放送席改めて紹介しましょう。解説お願いしました関根勤さん、正人さん、中村匠さん、どうもありがとうございました。ありがとうございました。